小宮山すみれは、すみれかすみれ族の多年層。地下径は短く、時に地中を横に這う地下方枝の先に新株を作って増えることがある。仏器の種で、高さは4から10センチメートルになる。葉は、根なし。葉芯は、長さ2から4センチメートル、楕円状卵形で、先端は、A 頭から生倉頭、基部は心形となって、長さ2から5センチメートルの傭兵に続く。 傭兵には、毛が生える。葉の質は薄く、円には、低平な荒い巨子があり、表面は、浅緑色から能力色で時に紫色、または紅色を帯び、毛が生え、葉脈に沿って、白色の反紋が入りことがあり、裏面は紫色を帯びる。拓葉は、傭兵基部の両側に硬着してつき、微細な突起毛がある。下記は4から5月。葉の間から、 長さ4から10センチメートルの花柄を伸ばし、白色で赤紫色の上線の入った花をつける。花柄の途中には小型の2個の商法用があり、花柄にはまばらに毛が生える。花は計1から1.5センチメートル、花弁は長さ8から10ミリメートルで、細くてよじれ、上弁は立たず、側弁の基部は有毛、または無毛、新弁が、 他の花びらより短く、赤紫色の乗船が目立つ。神弁の虚は太く短く、長さは2から3ミリメートルになり、やや休憩になる。学編は好皮新型で、長さ3ミリメートル、反り返り、毛が生え、付属体は三角形で、円は前円になる。湯髄はここあり、下中は、カマキリの頭形になり、下中上部の両翼の左右への張り出しは弱く。 中東は前方に突き出る。染色体数は 2N イコール24。宮崎県に分布する本種に似た種は、葉が、浅緑色で光沢がありけが少ない。また、新弁の巨の長さも短く、農場になる点においても、本種と異なっていることから、さらに検討を要するとしている。日本固有種。本州の福島県伊勢、四国、九州、薬島の主に、 太平洋側に分布し、山地から低山の暗い湿った臨床に生育する。やや湿った谷まで、渓流のそばの平坦地などに見られ、苔まじりに小さな群落を形成することが多い。日本のスミレ類では最も暗い環境に生育するものの一つである。和名の小宮山スミレは、小宮山スミレの意。小ミヤスミレは、牧野富太郎による命名である。 種商業マキシモグシアナは、ロシアの植物学者、カール・ヨハン・マキシモビッチへの懸名。品種に赤込みマスミレビオラマキシモグシアナマキノ、エフルベッセンスマキノがある。葉が濃い赤褐色であるものを品種として区別した。白い花をつけ、葉に模様が入るスミレはいくつかあり、クモトスミレやヒメミヤマスミレなども似ているが、より明るい葉や市内に出る。 葉の表に毛があることや額が,が反り返る点などは独特である。稀に山野草として栽培される程度。ありがとうございます。